どうも、一般人でーす。というですね、今回はですね、昨日ね、食べきれなかったこのね、超極激辛 焼きそば。これをね、ちょっとアレンジして、なんとかね、全部食べたいんですよ。捨てるのは、俺はね、ちょっとあんまり納得いかないんで、今回はね、パスタにこれをね、ちょっと混ぜて、で、味をね、薄めて、少しずつね、食べていきたいと思います。果たして食べられるんでしょうか。ちなみにね、こういうね、パスタを用意してます。まあ、1キロで200円ぐらいのね、安いパスタです。で、ちょっとね、今茹でてあるんですよ。こちらね、圧縮鍋でね、うちの場合茹でてます。で、これね、スープもね、使おうと思います。開けるとこういう感じで入ってますね。麺がね、入ってます。このね、麺にこの激辛焼きそばをちょっとね、こう入れると、もう大体ね、汁もね、結構長く置いといたんで汁もなくなってきてる。これに、この激辛をね、ちょっとだけ混ぜて、入れすぎると辛くなっちゃうんで、ちょっとだけ混ぜてね、やりたいと思います。今ね、電子レンジで、ちょっとね、バイエルンソーセージ。これだね。これもね、ちょっと作ってるんで、これもね、入れたいと思います。結構ね、マヨネーズ入れようかな、最悪。まずね、丼に移しました。でね、こっから、どんぐらいだろうな、あんまり入れるとね、辛くてやばいくなっちゃうんで、そんなにいらないね。こんぐらいでいいのかな。これじゃ少なすぎるか、いくらなんでも。これぐらいだとちょうどいいかな。もうちょい入れとくか。これぐらいでいいか。これぐらいだね。入れて多分これぐらいでちょうどいいと思う、俺の予想では。で、これにね、ちょっとソースをちょっと混ぜてね、味つけます。まずね、ちょっとね、これをこう混ぜてるんですけど、やっぱね、このあったかい麺とこうね、交わることでね、辛さがね、なんか辛い匂いが復活してくる。こう冷たい状態だとね、匂いがあんまりしないんですよ、辛い匂いが。こう混ぜるとね、どんどんこの間の惨劇がね、思い出されます。もう匂いで復活してくるね、辛さも多分。匂いっていうか辛さがね、熱さで復活してくる、多分。これがね、ちょっともうちょっと薄めてからの方がいいな、これ。これにこのお好み焼きのソースをね、かけたいと思います。ちょっとね、賞味期限が、約、ちょっと去年切れちゃってるね。まあ大丈夫だと思うんで、冷蔵庫入れておいたんで、ちょっとね、これを入れます。あ、危ねえ。あ、危ねえ。結構勢いよく出ますね。これぐらいかな。これぐらいだね。アクセント程度でいいと思うね、この辛いやつは。これにね、先ほど温めたバイエルンソーセージをね、入れます。これぐらいだね、大丈夫。これで出来上がりです。これで一般人の朝飯ですね。ちょっと野菜ジュース飲んでからね、これを混ぜて食べてみたいと思います。一応ね、野菜ジュース飲んでバランスはね、取ってます、一般人。うまいね。早速、どんな味か食べてみたいと思います。こんな感じだね。まあ、混ざってるとこと、混ざってないところがね、ちょっとあるんで、もうちょっと混ぜた方がいいかな。ちゃんと混ぜないとね、この辛いとこだけ食うと、昨日のね、惨劇で。しかも今日ちょっとね、コーラとかヨーグルトとかね、用意してないんで、やばいんですよね。あんまりね、うまいことを祈りつつね、食べたいと思います。よく混ぜて。じゃあ、早速、食べてみましょう。いただきます。どんな味かな。昨日のね、惨劇を思い出すんだよね。これね、ちょっと怖くなっちゃう。恐怖症だ、俺も。辛いの。いただきます。結構緩んでるんで、多分いけると思う。ちょっと薄くなったかね、やっぱ。これぐらいでちょうどいいかもしれない。お好み焼きのソースで、辛さがね、少し紛れて、ちょうど、でもこれ、それでも辛い。やっぱ辛いね。でもこれなら食えない辛さじゃない。
ここまで薄めれば。でもなんかね、胃がムカムカしてくかもしれないね。あ、でも結構ね、結構辛いね、これやっぱね。後から来んね、辛さが、やっぱ。ちょっと混ぜていった方がいいね。辛いとこ一気にいっちゃうとやばい。あ。これ、多分ね、成分が違うと思うんだよね。普通の辛子の辛さじゃないもん。これ何原料使ってんだろう。わかんないね。まあ、でもね、一応食える。大体ね、入れる割合は、8対2ぐらい。普通のパスタ8に辛いやつ2ぐらいでちょうどいいかもしれない。これいってみましょう。これはうまい。普通に。皆さんもね、よかった。ちょっとね、アレンジして、ピリ辛が欲しいかなっていう時にね、焼きそばをね、小分けにして入れるといいかと思います。で、まだね、いっぱい余ってるんで、いろいろな料理にね、試していきたいと思います。それでは、また来週食べる動画で、はい、まあ、明日ぐらいでいいかな。はい、また食べる動画で会いましょう。バイバイ。辛い、後から辛いね。